どうもブーンマイトです。桜ミラー枠作り。今回は、ガンナがけ、ナイフマークや、逆目をガンナを使い取り除きます。使っているガンナが小さいですが、でかいガンナを使おうとしたら、刃こぼれが。おお、ブッダよ。寝ておられるのですか？小さいガンナを使い削ります。なかなか削るのも神経を使います。ただ楽しい作業です。チャンネル登録、高評価、よろしくどすえ。